我々菅内閣のもとで環境大臣として一生懸命お支えをいただきました。そして私たちの神奈川自民党県連会長に就任いたしました小泉進次郎会長より、まず皆様にご挨拶を申し上げます。どうぞよろしくお願いいたします。桜木町にお集まりの皆さん、こんにちは。ご紹介いただきました小泉進次郎です。この菅前総理の地元でこれだけ大勢の皆さんに私からご挨拶ができて本当に嬉しいです。私は菅総理の下で環境大臣を務めて一緒に仕事をさせていただきました。今日はおそらく菅前総理の支援者の皆さんも大勢お集まりだと思います。いろんな方がこちらからも見えますが、一番最前列のマリオの格好をした男の子もね、いろんなところから来てくれて、本当に皆さん、観光できた皆さんも、たまたま通った皆さんも本当にありがとうございます。ただ今日は、今菅総理は出張先からここに向かっていて、私と三原さんで菅さん来るまでつなぎますから、どうか皆さん菅総理来るまでお待ちいただければと思います。とはいえ今日の主役はこの菅さんの地元の菅さんも主役ですが、今日の主役は三原淳子さんです。私は今日は弟子です。自民党の神奈川県の県連の会長というものに私はなりました。実は菅総理は総理になる前は官房長官、そして官房長官をやっていた時に神奈川県の県連代表をやっていました。今の私の立場と同じです。この神奈川県連の会長という立場の仕事で、今目の前で一番重要な仕事は、これから始まる参議院選挙で医療と福祉が専門の三原淳子さん、そして経済が専門の浅尾健一郎さん、この2人を当選をさせて政治の基盤を安定をさせることで、さまざまな問題積み重なった日本の宿題を解決していくこと、それが私が県連会長としてやらなければいけない仕事です。今日私と三原さんと会場にいる皆さんの中で一つ違うところがあります。それは我々2人はマスクをしていません。そして会場の皆さんには、今日会場は密な状況でもあるので外ではありますがマスクを着用されている方が多いです。ただ我々と距離があるということで、私も三原さんもマスクは外させていただきました。というのも日本はなかなか本当はマスクはしなくてもいい、外で距離があってそんなに大声で会話しなくても周りがしてるとどうしてもせざるを得ない空気ができて、一歩前に世の中を動かすっていうのが難しいような現状も生まれかねない。そういう時に私たち政治が決断をすることで賛成と反対両方あるかもしれません。しかしつけたい方はつける、必要ないなと思う方は自分の判断でマスクは外す、そういう環境を作って世の中を一つ一つ前に動かしていかなければいけない、その決断ができるのも政治がやらなければいけない一つの仕事だと思います。私は今日お子さんもさっき来ていると言いましたが、今の次世代そして若者の状況を思うと、このコロナの状況から科学的な証拠をベースとしながらも一つ一つ経済や社会の動きを実現をして取り戻していかなければいけないと思っています。この前私は学校の関係者と話をしたときに、コロナのリスクはあるけどコロナだけのリスクを見ずに、このコロナの中でさまざまな自由を制限をしていることが次の世代に対してどのような影響を与えるかも見なければいけないと改めて痛感しました。校長先生が言ってました。学校生活で卒業生に一度マスク
クを外した顔を見せたことがないという先生がいます。そして学生に対して何が一番申し訳ないと思っているかというと、お昼のご飯を食べる時間の黙食を卒業までずっと続けさせなければいけないことで、どれだけ学校生活の中で負担を与えたか、そこが申し訳ないと言ってました。そしてこの前私は出張で羽田空港に行って空港の関係者に話を聞いたら、ようやく少しずつ修学旅行が戻ってきた。ただ私が聞いた修学旅行は衝撃的でした。羽田空港に行って何をしたんですか。学生が修学旅行で羽田空港に来て飛行機に乗って離陸して上を周回して羽田空港に戻ってきて終わり。どこも行かないんですよ。もちろん修学旅行で今復活してきてますから、修学旅行でいろんなところ行ってる学校も出てきました。ただ人生の中で大切な思い出とかさまざまなこと必要なのが学生生活で、その時にこれだけいろんなことが制限され続けてることが、その後の長い人生の中でまた次世代の日本を作っていく世代にとって、このコロナという環境の制限された中から早く前に進む決断をしなければ、私はその不利益は多くのところに跳ね返ってくると思います。なので政治が賛成もある批判もある、だけど総合的に考えて世の中を一歩前に動かして、これからコロナの後に日本経済が一つ一つ立ち直っていく力強さを実現するためには、我々政治が覚悟を持って強い意志で仕事をする環境が必要なんです。そのために必要なのが参議院選挙での確固たる政治の安定につながる結果です。そしてそれが仕事をする政治家を勝たせてもらいたいってことなんです。三原さんは医療と福祉を専門にしている参議院の議員として活動してきました。具体的に何をやってきたかは私が話すと三原さんと話すことなくなっちゃうので私からは話しませんが、三原さんと私は菅前総理という仕事を誰よりもエネルギーを持ってやる方とともに一つ一つの課題を全力で取り組んできました。今日私の隣にロープウェイ乗る場所があります。上からも皆さんありがとうございます。私が学生時代来た時はこのロープウェイなかった。観光のために一つ一つ必要な施策をやっていく、そしてコロナが一つ一つ制限取れて外国からも観光客の皆さんを呼べるようになったら、みなとみらいはもっと盛り上がる。そしてこれから円安が続こうと、円安から少し円高の方に進んだとしても、どっちの方向に行ったとしても大事なことは、人口が減る日本の中で日本がこれから稼ぎ口を何を見つけるかな。その時に菅政権から力を入れてさらにこれから伸びていくことが間違いないのは、観光を日本の一つの勝ち筋として盛り上げていって、さまざまな業界に飛躍する経済の大きな一つの産業にしていくことです。そういった環境の観光の仕事もこれからどんどん盛り上げていくという仕事も我々一緒にやってきました。そして菅政権の時にやってきた大事な一つの軸とした考え方は、今だけでなくて次の世代につながる成長の柱を作ることです。それが私が環境大臣として菅総理と仕事をしたカーボンニュートラルというのもそうでした。人口がこれから減る日本、とにかく新たな需要を創出しなければいけません。今は周りを走っている車はガソリン車ばかりですが、3年後ノルウェーはガソリン車の販売を禁止します。つまりこれから世界の中で今よりもガソリン車が売れる時代は来ません。日本は今まで自動車を海
外に輸出してそれで稼ぐというモデル、そして一番の雇用を生むのは自動車産業、こういう形で進めてきましたが、長い先を考えたときに今から世界で売れるものを日本が作っていかなければ今ほどの雇用と今ほどの産業の競争力は生まれない。そしてこのまま我々が今まで続けてきた経済と社会の在り方を続けていれば、次の世代に間違いなく環境がもう耐えられないようなレベルになってしまうから、気候変動対策と経済対策を一つにして、これから2050年までに脱炭素の社会を実現をするということを我々でやってきました。そういった方向性の一つ一つの仕事は決断をする上で反対もあったし抵抗もあったし、簡単な決断ではありませんでした。ただその一つ一つの仕事をしっかりと政治がやることで、今は評価されなくてもあの時に決断をしてよかった、あの時に進めておいてよかった、必ず次世代にそう思ってもらえると信じて、我々政治にしかできない仕事をやるのが政治の仕事なんじゃないでしょうか。我々はそれをしっかりと進めていきたいと思います。今日会場に来ていただいた皆さん、選挙まではもう少し時間がある、こういう環境でなぜ我々この街頭演説やってるかといえば、三原淳子さんが参議院の候補の予定者になっていますが、今回の神奈川県の参議院の選挙区は誰も経験したことがない難しい選挙です。何かというと5人当選できるけど4位までの人と5位の人で、当選した時に与えられる任期の年数が違います。4位までに入れば6年間の任期が与えられる、5位に入った人は3年の任期しか与えられない。この合併選挙と言われる選挙は誰もやったことがない選挙です。そういった中で参議院選挙で一人でも多くの方にこの参議院選挙がなぜ重要なのか、日本の政治の安定を実現をして、ロシア、ウクライナという危機を迎えて、エネルギーの安全保障、食料の安全保障、そして日本をこれから平和であり続ける国を守り続けるために、憲法改正も含めて今まで長年できなかったような仕事も一つ一つ解決をしていく基盤を作れるかどうかがこの参議院選挙だということを皆さんにお伝えをしたくて、今日の街頭演説会を私と三原さんと菅前総理と一緒になって訴えようということで企画をさせていただきました。どうか皆さん、来月から始まる予定の参議院選挙、そして再来月が投開票の予定ですけども、毎日大変なお仕事の中で忙しいとは思いますが、今日残りの時間、参議院の候補予定者の三原淳子さん、そしてこの後駆けつけてくれる地元の菅前総理の話を聞いて、これから日本が間違いなく激動の時代の中の重要な選挙の中で皆さんの声を託してもらえるように、そして次の世代の皆さんも今まだ投票権がなくても、こう今日の話を聞いたきっかけで政治に対する関心を持ってもらえれば、こんなに嬉しいことはありません。どうか今日残りの時間、最後までご清聴いただきますようお願いを申し上げまして、私からのご挨拶と感謝していただきます。三原淳子さん、どうぞお話を聞いてください。医療福祉の三原淳子です。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ただいまのご挨拶は自民党神奈川県連会長小泉進次郎衆議院議員でした。ありがとうございました。それでは今会長からもお話がありました、この神奈川の参議院選挙は大変厳しい戦いです。その厳しい戦いに挑む三原淳子より皆さんにご挨拶をさせていただきます。三原淳子、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。ご紹介をいただきました参議院議員の三原淳子でございます。本日は
私を応援するためにお集まりをくださった皆様、そしてたまたまこの桜木町に来たらこんなに人が集まっててびっくりしたけれど、足を止めてくださった皆様、そして本当に全ての皆様方に感謝を申し上げたいと思います。本当にありがとうございます。今小泉会長からお話がありました、このちょうど1ヶ月後に始まる予定の参議院議員選挙でございます。全国で一番厳しい選挙区だと言われているこの神奈川選挙区です。その中でどうやって勝ち抜いていくのか、自民党の唯一の現職の議員として何としてもこの議席を守り抜かなければならない、この思いで全身全霊をかけて戦ってまいります。私は12年前初当選をさせていただいた時は、がんを患ったサバイバーとして医療、福祉、そうしたことに全精力を注いでいこうと、それで議員を目指しました。皆様のおかげでこの12年間もうがん対策は自分のライフワークとして、さまざまな法律を作ることができました。しかしながら自分の中で自分ががんとして、がんのサバイバーとしていろいろな思いがあって、子供ができない、そういう体にもなってしまって、そういう同志の方々をどうやったら手を差し伸べることができるんだろう、そんなことをばかりを考えて政策を、命のための政策を作ってまいりました。そして12年前、実は私が掲げた公約は不妊治療の保険適用でした。そうなんです。全く驚かれると思いますが、当時12年前は不妊治療って何、私不妊治療やってます、大きな声で皆さんに堂々と言えるような、そんな社会ではありませんでした。不妊治療を行うには大変な高額な治療費が必要、そしてまた働きながら治療するなんて、療法するなんてとてもできない、二者択一だ、そういう時代でありました。そんな時に、三原さん無理だよ、不妊治療の保険適用なんて到底できるわけがない、よく言われました。でもどうしてもお子さんが欲しい、授かりたい、そういう思いは誰よりも知っているつもりでしたので、私は何としても諦めることなく不妊治療の保険適用、そして働きながら治療ができる、そういう環境をしっかりと整備すること、そのことにコツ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 時間をかけて取り組んでまいりました。そして皆さん、この4月からなんと保険適用ができるようになりました。これも菅内閣で私が厚生労働副大臣として務めさせていただいた時のことであります。その時にも不妊治療、このことを三原さん不妊治療やるよ、菅前総理がおっしゃった時、私は本当に鳥肌が立ちました。
口減少という大変大きな課題を抱えております。だけどただそういうことだけではなくて、本当に子どもが授かりたいという方々に寄り添う、そういう気持ちを持った菅前総理のお言葉に私は震えたんです。そして政治は結果です。私たちの仕事というのは法律を作ることが仕事であります。その結果としていくつもの法律を作るということ、このことにとことん全力をかけてまいります。そして今まさに一番話題になっているのが子ども庁、子ども家庭庁の創設であります。今参議院ではこの子ども家庭庁の創設をするという設置法案、まさに議論の真っ最中であります。私はその野田聖子大臣の補佐官をしておりますので、どういう仕事をしているのか皆様にはもうこれでお分かりいただけると思います。皆さん、今まで大人たちは子どものために良かれと思って、親だから教師だからこの子のことは私が一番よく分かってるから、だからこれが絶対正しいんだ、そうやって政策を作ったり、そうして子どもたちをお育てになったりしていなかったでしょうか。私は最近車座方式といって、本当に少人数の方々といろいろなお話をさせていただきます。特にちっちゃいお子さんたちといろんなお話をさせていただくんです。でも10人いたら10人の子どもたちはみんな悩みも違えば夢も違う、考えていることも可能性も能力も何もかもが違うんです。その中で本当に皆さん逃げ向け右ね、みんながやってることだからあなたもこれやらなきゃダメよ、そうやって育てていくことだけが本当に正しいんだろうか。私はなんか違うような気がしてなりません。本来だったらものすごい可能性がある、そういう子どもたち、いろんな可能性を選択させてあげる、それこそが大人であり政治家がやる務めなんだと思っています。それができるのが子ども家庭庁なんだと私は確信しています。そしてお父さんやお母さん、おじいちゃんおばあちゃんにとってもこの子どもたちにたくさんの思いや投資をしていくということ、このことが今本当に必要とされているのではないかと思っています。数年後には50代の方が半分になると言われているこの日本で、若い子どもたち、そうした人たちのものすごく才能のある個性豊かな人たちが他の世界に流出してしまうようなことがないように、しっかりと日本でも子どもたちに投資をしていく、お金のことだけじゃありません、人も何もかもしっかりと私は投資をしていくことが大切なことなんだと思っています。そして私たちがこれからの何十年後かの未来の子どもたちのためにしっかりと希望を与えられる、そういう政治を行っていかなければならないんだと思っています。そして私たちはこれからも未来をしっかりとお約束をするということが大切なんだと思っています。子どもたちに約束すること、
ど、そして今の女性たち、皆さんがあまりにも頑張りすぎているか、大変な日本というのは本当に日本人ってなんでこんなに頑張るのっていうほど頑張る人たちばっかりだから、頑張りすぎなくていい、そんな社会も作っていかなければならない。しかしながら、先ほど小泉会長がおっしゃったように、さまざまな劣化が皆さんにお伝えさせていただきました三原純子です。未来を担う子どもたちのために三原純子全力で頑張ります。どうぞ皆さんの大きなお力をお与えください。それではおばさんとお会いいたしました。あ、ちょっと待ってください。小泉会長、お願いがあります。司会をまとめさせていただきます。ということで、私から菅前総理を改めてご紹介させていただきます。菅総理の地元の皆さん、お待たせしました。今から菅総理です。あの三原さんの後だと、まるでこう我々パワーで負けてるなという感じですけど、男も頑張ります。性別超えて頑張ります。私は大臣の時に菅前総理と一緒に仕事させてもらって、上司の菅総理、部下の環境大臣の私、本当に仕事がしやすい上司でした。なぜかというと、これやらせてください、これやりますということに対して、よし行け、その一言であとは全力でバックアップしてくれる、細かいこと聞かない、こういう上司を持つと皆さん職場でも仕事やりやすいと思いませんか。本当だってこれ。そうです。今日会場見たら子供連れで来てくれる方がいっぱいいました。こちらもそうですね。私は菅総理の下でいろんなことをやらせてもらいましたけど、男性の大臣
初めて男性育休というのを取った時もいろんな批判もありました。なんで大臣なのに育休なの、なんで政治家なのに育児で休むの、そんな批判が寄せられました。実際自分が取ってみて育児が休みなんてとんでもないと思いました。でもそういう声がさまざまある中でも菅総理は常に分かった頑張れ、何かあったら言え、応援するから、常にそういうスタンスでした。そういう菅総理が総理の時どれだけ批判をされたか皆さん覚えてます？オミクロンの前のデルタ株で国民のコロナに対する不安も今の日じゃありませんでした。私は総理の近くで総理をお支えをしていて、多くの怒りがそして批判が総理に寄せられている中で、なんとか必死でそれを支えたいと思いましたが、力不足で1年で政権は倒れました。ただその時にやった政策の礎が次につながるものを生んでくれたものはいくつもあると思います。あれだけワクチンが進んだこと、カーボンニュートラルという今まで決断できなかった決断をしたこと、1年でデジタル庁を作ったこと、子ども庁の基盤となるような後押しをしてくれたこと、不妊治療のこと、観光をここまで伸ばしたこと、食の輸出で1兆円を達成したこと、それら一つ一つ含めてこれから岸田政権の下でも確実に日本が必要な仕事をやっていく、そのためにもこれからも改革の志を忘れずに我々全力で頑張りますので、どうか今日の最後菅前総理に締めていただきたいと思います。菅前総理よろしくお願いします。皆さんこんにちは、菅義偉であります。来月から始まる参議院選挙、私たち自民党の公認としてすでに決定をいたしております。宮田順子参議院議員、なんとしても皆さんのお力添えをいただいて初期の目的を達成していただきたい、そういう思いで皆さんのところにお願いにやってまいりました。どうぞよろしくお願いを申し上げます。皆さん、今年のゴールデンウィークどう過ごされたんでしょう。コロナが発生してから3年目にして初めて緊急事態宣言だとか、当社制約のない大型連休がありました。それでも私は心配になって街中へ出てみました。街の様子、人々の様子、自分の目で確かめたかったからです。そしたら去年とは一変をしました。街には人が溢れ、そして人々は楽しそうに笑みを浮かべながら語らっていた。非常に印象に残りました。それと同時に1年前、さっき小泉県連会長の話がありましたけれども、デルタ株、今日毒性の強いデルタ株との戦いを思い出しました。ワクチン接種こそが切り札である、こう考えるまで悩みに悩みました。しかし決断をしてからは国民の皆さんの一日も早く一人でも多くの方に接種をすること、
そのことが命を守り、暮らしを守ることに直結をする、そういう決意で取り組みました。私自身そうした決意で取り組みながら、厚生労働省だけでなくて総務省も地方自治体には感染をさせました。職域接種、経済産業省、そして大学接種は文部科学省、大規模接種は防衛省、自衛隊と、まさに霞が関の縦割りをぶち壊して、そして内閣を挙げてワクチン接種に取り組みました。当時できるわけがない、さらにはワクチン一本足打法ではコロナを収束させることはできない言われました。しかし私はあえて1日100万回接種という高い目標を立てて取り組んだんです。結果は皆さんどうだったんでしょう。6月には1日平均110万回、7月は150万回、8月9月は120万回、110万回と予想をはるかに超えるスピードでワクチン接種を終えることができたんです。もちろんデルタ株も収束をしました。今はオミクロン株という株が確かに数は増えてますけども、極めて逆毒性であります。国民の皆さんがやはりしっかりとワクチンをしていただくことが、この収束につながっていくと思います。また今皆さんにとって一番の心配事は物価高ではないでしょうか。原油高から始まって、ロシアがウクライナに侵攻した穀物高、さまざまな物価に連鎖し値上がりが続いています。こうしたことには政府与党でしっかりと対策を講じ、補正予算でそうした皆さんの物価値上がりを防ぐことができるような対策をしっかりと講じる、このことは当然のことであると思います。それと私は円安を逆手に取った経済対策を行うべきだと思っているんです。インバウンドはそうです。世界のヨーロッパで、アジアでコロナが終わった後に一番旅行に行きたい国はどこですか。ヨーロッパもアジアもみんな日本が一番なんです。このインバウンドがなくなったことによって旅行収支が減少し、2.5 兆円も所得を失っているんです。水際対策はしっかり行い、そして大胆なインバウンド政策、私は取るべきだと思いますけど、皆さんいかがでしょう。そして農林水産品の輸出もそうです。去年初めて1兆円を超えました。円安のこの機会、最高に輸出を促進する機会であります。思い切って全体農業の中の大きな柱に農林水産品輸出という柱を立てることが必要だと思いますけど、皆さんいかがですか。最高の機会だと思います。そして日本はもともとは
ものづくりの国であります。大手企業は円高で日本では耐えられないという形で海外に進出したところもありますけれども、中小企業はまだまだ日本でものづくりに取り組んでおります。こうしたものづくりを政府が積極的に推進することによって、海外へ輸出の目を向けるべきではないでしょうか。こうしたことを逆手にとって円安のメリットを活用する、そうした政治を行うべきだというふうに思っています。そしてその先には、何といってもカーボンニュートラル、脱炭素社会を作ることじゃないでしょうか。脱炭素社会というのは経済の制約ではなくて、投資やイノベーションを生む日本の新しい成長戦略の柱であります。新しい賃金体系、新しい雇用、そして消費を拡大する、まさに成長戦略の柱として、この厳しい時に全力で取り組んでいく必要があるというふうに思います。さらに私自身、横浜市会議員から国会に出ました。国民にとって当たり前のことを政治はやるべきである、ずっと思い続けてきました。総理大臣になった時に携帯電話の料金の引き下げを行いました。私は官房長官の時に国民の皆さんの財産である電波の提供を受けながら、大手三社は競争しない、不透明である、もっともっと競争すべきである、こうしたことを地方の講演で宣言をし、総理大臣になって法律を改正もし、競争できる仕組みを作りました。そしたら昨年の5月に発表した数字ですと、1570万台が新しい料金体系に変わった。そのことによって家計の負担を4300億円軽減をできた、総務省から発表しています。この3月には3700万を超える数が移り変わっています。ですから、さらに多くの家計負担軽減につながっているものと思います。こうした当たり前のことを実現できて本当に良かったと思います。さらに不妊治療です。少子化対策は待ったなしです。私たち団塊の世代は250万から60万子供生まれました。今は直近で84万人です。そのうち不妊治療で子供を授かった方が6万人です。14人に1人が不妊治療によって子供を授かっています。政府として子供を欲しい方が保険適用する、そうしたことを私一人時代に発言をして、ようやくこの4月1日からスタートいたします。社会保険適用、これを支えてくれたのが実は宮原さんだったんです。厚生労働副大臣として私をしっかりと支えてくれました。保険適用になって多くの皆さんが一人でも多くの子供の欲しい方は気軽に治療を受けられる、
候補者体制を作って本当に良かったと思っております。今ロシアのウクライナ侵攻があってから日本は大丈夫よく言われます。第二次安倍政権を作った時に私官房長官約8年やりましたけれども、その時にアベノミクスという経済政策と同時に安全保障に関する法律を3つ作ったんです。一つは特定秘密保護法案、一つは国家安全保障設置法案、そしてもう一つは皆さんご記憶にあると思いますけれども平和安全法制という法案です。当時北朝鮮が日本に向けてミサイルを何発となく発射してました。日本を守ってくれるのはアメリカの艦船、日本の自衛官で日本国民を守ってもらっています。そうした時にアメリカの艦船が攻撃されても日本の法律では自衛隊が攻撃することができなかったんです。そしてまた防衛をすることもできなかったんです。こうした中で日米同盟としては指導しないじゃないのか、私たちはものすごい心配をいたしました。そういう中で日本を守っているアメリカ軍が攻撃したら自衛隊で攻撃をできるという法律が平和安全法制だったんです。こうした法律ができて今日米同盟がまさに機能する同盟になっていると思います。ただその前提として自らの国は自らが守るというのがこれが前提であることも皆さん事実じゃないでしょうか。日米同盟が機能不全に陥ったとき何が起きたかということを申し上げたいと思います。鳩山さんの政権の時に、民主党政権の時に鳩山さんは辺野古に施設する普天間飛行場を最低でも県外に持っていくって発言しました。そうしたら何が起こったのか、尖閣諸島に中国の漁船が日本の海上保安庁の巡視船に衝突した事件が起こったじゃないですか。船長は逮捕したんですけれども、中国の圧力に屈して釈放する事件がありました。その後に何が起こったのか、ロシアの大統領がソビエト時代だってやってなかった。日本の北方領土、国後に初めて足を運んだのがその時です。そしてその後に、韓国の大統領が竹島に初めて上陸をしたんです。こうしたことが日米同盟が機能しない、機能不全に陥った、そうした中でこうしたことが次から次へと起こったことも皆さんにご理解をいただきたいと思います。まさに最高安全保障というのは冷徹だというふうに思います。平和安全法制という法律を作って日米が機能できるようになりました。国民の皆さんの命と暮らし守る政党は私たち自民党、そして公明党の与党ではないでしょうか。野党の人たちは戦争法案だ、徴兵制復活だ、全く無責任だったことを皆さん思い出してください。そして選挙の際には自民党宮原純子、初期の目的を達することができるように皆さん一人でも多くの方に宮原純子と声をかけていただきますことをお願いをして、私の会長からのご挨拶に返させていただきます。皆さんありがとうございます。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 
菅前総理、ありがとうございました。皆さんのおかげで後ろ階段がちょっと空いてるんですけど、この車踏み外そうかけて大丈夫でした。落ちそうで落ちない選挙でも大事なんです。菅前総理と私はいろんなところで選挙応援でもこうやって2人でも一緒に選挙応援やらせてもらいました。だけど私、菅総理の地元で菅総理と演説やらせていただくのは初めてなんです。間違いなく今までで一番力入ってます。宮田純子、初期の目標を達成ほしい、それで力を入れてお願いをいたしました。これが菅前総理なんです。地元ですよ。地元で地元に何か触れずに三原さんのことばっかなんです。もう本当に私はそういう菅総理を一緒にお仕事できてものすごいやりがいがありました。この目の前の仕事、参議院選挙を勝つ、三原さん、麻生さん共に当選させること、菅前総理とも一緒になって頑張ってまいりますので、どうぞ皆さんよろしくお願い申し上げまして、今日の街頭演説会終わりたいと思います。皆さん最後までのご清聴本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。